今回指導いただくキノッピーです。まあちょっとだけ挑戦。足かけられへん。持っていかれて。こんなの。こっち向いて。これ結構こんなとこやったらほんまあんまりちょっとあかんでもええねんけど、めっちゃ振りちょん効くねん。だから濡れるとこのラーメンとかやったら近かったら困るの。よいしょ。
ダメや。深そうやけど。まあ、変したらいやいや。あかん、深いわ。ちょっと上から行こう。足上がらん。こっから登られへんやん。降りるわ。いい？サンキュー。いいね。いや、もうなんか。こっち見てポーズしといて、後で写真する。
あ、大きい。いや、これめっちゃ大きい。いや、もっと大きいのありますよ。ああ。よっぽど好きなやつ。よいしょ。いや、これはここ行くわ。よいしょ。こんなとこやったらロープで行くの。こんなとこやったらロープで行くの。ロープがあって、ロープええやろ。行くかわからんけど。
ちょっと怖かったけどなかなか迫力あった。これでもロープが半2キロぐらいからもう全然大丈おお、あ、日本やから見音。おお、綺麗。こっち向いて、こっち向いてパチリ。そうや、こっち向いてもいい。こっち向いて、はい、そこで。いや、俺がこっち向いといて。いや、ビデオ撮ってるから後でやる。オッケー。このね、ダムのとこ。なんたらの滝。あれやん。ダムのとこね。はいはいはい。ちょっと上がった。あれはすごいよ。あんなん全然逆に使えられない。あ、上にあるわ。これ、釣りし。これ行こうとしたら、登るしか行ける。これ登る。ロープなしで？いや、もちろんリレーはしてもらって。ほんならまああそこ行って。これだけどこの水量でも登る？やっぱりちょっとギリギリ横ぐらいやったらあれかもしれんけど、これだって落とされるよ。めっちゃ滑りそうやもん。綺麗。あっけなさだって今ちゃん何にもロープもいるとか言うへん。いや、まあとりあえずあかんかったらあれ言おうか思ったけど、まあ一応初級って書いてあったからはよいしょ。すごいな、ほんま。